じゃあグーじゃんけんぽいゴーゴー。それでは先攻メトワコさんです。それでは8小節4本です。それではいきます。先攻メノアクト高校エセキロレディーファイ。別にぶっちゃけエセキロさ言うことは別にねぐらいだけど、まあ自分勝手で勝手に歌うこのレクエムぐらいなヒップホップでいいかな。まずは肩の力抜いてワンバンスキップするぐらいヒップホップにひたむきになる必要もないかも。いつでもやってる日清月報だから始まった This is hip hop。 そうやって俺たちはこのままこうやって踊り命をかけてんだ。いつでも Do you remember 思い出せあの時の痛みを。俺はいじめられっ子だけどもお前に俺はお前の上行くぞ。いじめられっ子それここ引き合い出すのは惨めじゃねえのって思うけれどね、そこは別に引き合いそこは線引いて関係ない。お互いの人生を語る MC バトルじゃねえ、スタジオの MC バトルだ。そんな肩に力張るなエセキロさん。お前は抜く肩の力、俺は入れる肩の力。いつでも俺は己を誇れるしかねえから、このやり方だけだな。いつでも俺は俺なりをお前に届けるだけ。うるせえ声だけども届け、お前の鼓膜を破るまで。鼓膜を破ったら聞こえなくなっちゃうよ。そこからまず矛盾矛と立て、昔は俺もそんな大声出してたけどね、今じゃ肩の力抜いてラップできるようになったんで、これで楽に笑えりゃいいね。大声出すとユーマさんに怒られるからね。お前が言った矛と立て、この大声俺を誇ってるだけ。それでお前に何を言われる、その必要なく一ミリもね。本気でやってるユーマの前、俺がユーマの前で知れたいことはない。この場合俺は本気でやってるだけ。別にその姿勢に対しては俺は別に否定はしねえ、ただ苦手なだけ。そんだけ大声、それもしかして俺が大声出してた時に自分の思っていることと以外が一致してたら、ちょっと俺イライラしちゃうわ。マジ昔の俺ごめん。お前の昔は言ってた大声、じゃあなぜやめたそれ。矛と盾はその自分だぜ、矛盾してんのはお前だけ。俺は自分なりいつだって胸張って大声番長で番長ひっくり返してる。大声番長045浜の大声番長終了です。それでは判定いきます。先攻メノアクトが良かった人手を挙げてください。後攻エセヒロが良かった人、これ延長ですかね。では延長でお願いします。